ーローウォーズファンの皆様、おはようございます。今回の動画では、相乗効果を発揮するヒーロー同士の組み合わせの一例をご紹介したいと思います。まずは、こちらの画像をご覧になってください。これらはヒーロー同士で、お互いの良い部分をさらに伸ばしつつ、弱点を補強し合う相乗効果を発揮する代表例になります。戦闘中のヒーローは、お互いの攻撃力と防御力を高め合うことができますが、それはスキル発動による場合と、一番アーティファクトの発動による場合の2種類があります。画面右上のオリオン、ドリアン、ヘリオス、ODH を例題にして説明しますが、青矢印は体力回復に関する相互補完を表し、赤矢印は攻撃に関する相互補完を表しています。ヘリオスは全55人のヒーローの中で2番目の魔法攻撃力を有しているのですが、残念なことに、魔法貫通のステータスを所持していません。そこで、オリオンが1番アーティファクトを発動した際、ヘリオスに魔法貫通のステータスが9秒間付与されるのを目的として、オリオンとヘリオスを一緒に戦わせるのです。オリオンはスキル発動が非常に速いタイプのヒーローなので、戦闘中はヘリオスにも常に魔法貫通のステータスが付与される形になり、これが ODH の最大の魅力となっています。ODH がちょっと微妙なチーム編成になってしまう理由を説明するよ。先ほどから相乗効果、シナジー効果と連呼していますが、果たして ODH は本当に相乗効果を発揮しているのでしょうか？実は、ヘリオスの1番アーティファクトがアーマーになっていて、ドリアンの1番アーティファクトが物理攻撃になっているので、攻撃だけで ODH を評価した場合、決して高い相乗効果を発揮しているとは言えないのです。この部分が ODH の泣きどころになっていて、ヘリオスもしくはドリアンの1番アーティファクトが魔法攻撃か魔法貫通だったら、おそらくこの ODH はヒーローウォーズで最強の魔法攻撃チームになれると思います。ただ、現状の ODH でもグランドアリーナの3軍として活躍するには十分な戦闘能力を有しているので、点数をつけるとすれば70点といった感じでしょうか？さて、ODH に関して言えば、ドリアンがオリオンとヘリオスに付与する吸血能力については、手放しで満点を与えることができます。ちなみに、ドリアンの吸血能力は4番スキルなので、アーティファクトは一切関係ありません。このように、ヒーローウォーズで相乗効果を生み出すヒーロー同士の組み合わせを考える場合、それはスキルに由来するのか、もしくは、1番アーティファクトに由来するのかをしっかりと確かめる必要があるのです。この画像の中には皆さんがご存じない組み合わせもあると思うので、ぜひ一度、これらの組み合わせをご自身で検証してみてください。最近のヒーローウォーズのトレンドについて、話をするよ。強いチーム編成を考案する場合、スキルとアーティファクトの相乗効果の側面からチーム編成を考案するアプローチが一般的です。しかしながら、ここ最近のヒーローウォーズでは、カウンター能力を有しているヒーローを組み合わせて、幅広い対戦相手に対応可能なチーム編成に人気が集まっています。俗に言う、万能タイプのチーム編成ってことだね。セバスチャン、セレステ、アイザック、ダンテ、アンドバリといったヒーローを組み合わせて、特定のヒーローに対してカウンターパンチを繰り出すチーム編成ってことです。こちらの画像は、現時点のサーバー11のアリーナランキングの上位陣が採用している防衛チームになります。ご覧のように、アイザックが登場してからというもの、ラースとクリスタの双子兄弟を、アリーナランキングの上位で見る機会はほとんどなくなってしまいました。ただ、最初にカーク信者がお見せした画像の中にも登場した、ネブラとジェットの組み合わせを採用している人もおられます。カーク信者さんが使用しているチーム編成がないみたいだけど、どうなの？まあ、カーク信者がもう少し強くなれば、アリーナランキングで10位以内に表示される日も来ると思います。それでは、今回も動画を最後までご視聴していただき、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。